決戦関ヶ原をお送りします。信長の野望というのは皆様ご存知でしょうか。知ってるよという方、
おお、結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。私ども信長の野望も一行でございますよ。信長の野望と申しますのは、知らない方のためにもご説明したいと思います。パソコンやそれから携帯で遊べるですね、無料のソーシャルゲームとなっております。登場する戦国武将ご覧ください。こちらこちらご覧ください。すべて猫でございます。こちらから織田信長様、森山丸、浅井長政殿、こちらが伊達政宗殿、片倉彦十郎の真田幸村様という感じですね。申し遅れました。私織田信長様の故障をしております森にゃん丸でございます。どうぞよろしくお願いいたします。さて、舞台信長の野望ということでですね、信長の野望というコンテンツは、舞台でもお楽しみいただいてるんですね。そのところも含めまして、皆様にはですね、いろいろとご紹介していきたいなと思いますけれども、ちょっとすみません、私もですね、先ほどまでバタバタしておりましたので、ちょっと息の方が上がっておりますけれども、私を一人でですね、喋っていてもあれですので、まずはこちらの方をお呼びしたいと思います。もちろん私だけではございません。タイトルにもなっております信長の野望、こちらの、こちら織田信長さんもですね、お呼びしたいと思います。どうか皆様拍手でお迎えください。織田信長様、どうぞ。
間で何してるの？アルプス一番だから。いや違う、今やるところじゃないから、ちょっと掛け合ってってもらっていい？あ、はい。いや、すいません、すいません、すいません。あの、なんか、ちょっと！なんで客席来てんの？戻ってきなさいよ。いや、なんでちょっと不便なんですか？戻ってきた。ちょっと戻ってきて。これが縦毛の結束力ですと。どれが縦毛の結束力ですか？見せてくれ。いや、今日、たまたま調子が悪いです。たまたま調子が悪い。さっぱり結束してるところは見れませんでしたけど。ねえ、殿。え？何ですか、殿？殿？体操で体がほぐれたから、いや、みんなで一緒に踊りたい。踊る？なるほど。え？いいでしょう。やりましょう、殿。ね、じゃあ殿は、こちらの方へ。踊る？いや、結束の方じゃないで。ごめん、殿は、違うんですね。僕にね、殿が総大手ですので、みんなで楽しく踊りたいと思います。やりましょう。ミュージック、スタート。最後にもう一方お呼びしたいと思います。
はい、光栄テクモゲームスプロデューサー、徳島のヤマのプロデューサーをしております、ひろしけと申します。よろしくお願いいたします。いかがでしたでしょうか、舞台の国山の野望、縦あり、アクションあり、ダンスあり、体操ありというですね、もう、あ、ずっこけあり、ずっこけもあり、ずっこけもあり、ことでですね、まあ、舞台の国山の野望、11月からやりますけれども、これの、ぜひ関ヶ原でね、戦ってみたいということで、みんなで乗り込んできました。たくさんの人が来ていただいて本当にありがとうございます。で、の国山の野望なんですけれども、ちょっとね、私袖にいたんで分かんなかったんですけど、のぶにゃがの野望、本当にまた結構いらっしゃったので本当にありがとうございます。のぶにゃがの野望はですね、サービスを開始しましてから、3年、もう10ヶ月ぐらいの話で、間もなく4周年ということで、本当に愛されているなとつくづく感じております。そんな中ですね、のぶにゃがシリーズの最新作というものをついに、リリースすることになりました。そのプロモーション映像を今日ご用意しましたので、ぜひご覧になっていただきたいなと思います。ではお願いいたします。ちょっとです。ゆるーく平和な猫の手話の世界、その世界突如異変が、時をぐるぐる巡って猫の世界を取り戻せ、のぶにゃがシリーズの最新作が RPG となって登場、ぐるぐるダンジョンのぶにゃが、ドキドキダンジョンをぐるぐる探索、ぐるぐる回る猫武将も揃えて大打撃だ、一発逆転、5種類の5人鬼をド派手に決めろ、ダンジョン探索 RPG ぐるぐるダンジョンのぶにゃが、この冬サービス開始予定。はい、というわけで、ありがとうございます。ありがとうございます。というわけで、ぐるぐるダンジョンのぶにゃが、スマートフォンのアプリとしてですね、この冬サービス開始をするために、一生懸命作っております。決してこんなコスプレして手を振り回しているわけではないと一応言っておきます。はい、それでですね、あと、のぶにゃがの野望の方ですとはですね、いろんなところにまたのぶにゃが様、まちゃぶね様、いろんなところにご出演しております。11月1日に大阪で行われます、真田幸村藩にはのぶにゃが様が、ご出演されるということなんですけども、まちゃぶね殿も行きたい、なのでちょっと、挑戦をして2人で行きたいなというふうに思っております。またこれは詳しくはですね、私ツイッターをやっておりまして、織田信長のぶにゃがの野望で検索していただきますとツイッターがありますので、ぜひぜひこの後フォローしていただきたいなと思います。ちゃんと後でフォロワーの方がチェックしますので。はい、それからですね、ちょっと手に書いておきますね、完璧じゃないですか。それから、本日、この舞台は、終わりましたけれども、本日午後からの、野外のステージで信長様、政宗殿、それから明日の午前のステージでまた信長さん、政宗殿どんどん出ますので、お近くにご覧になった方はぜひぜひ写真に撮っていただいて、ツイッターでバンバンしていただくということをよろしくお願いいたします。それと、信長の野望グッズを、関ヶ原の方で本日販売しております。ここ出ていただいて野外ステージあると思うんですけども、野外ステージのちょうど裏側ですね、裏側のところに、ベースランさんというショップがあります。ここでですね、信長の野望をはじめ、戦国武装のグッズ等々、弊社防衛テクモゲームスのグッズを多数取り揃えておりますので、ぜひぜひこの後ご覧になっていただけたらなと思います。はい、それでは、ですね、来月の舞台のぶにゃがの野望にゃんもぜひお楽しみに、よろしくお願いいたします。ではでは、にゃんまるどもはい、かしこまりました。じゃあちょっと探しましょうかね。そうだからな、はい、そうだね、そうだね、あー、ましたのでどうも、ちょっと探しましょうかね。はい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 、最後でございます。はい、いい感じですね。はいはいはい、ということで大変短い時間ではありましたけれども、まだまだ物足りないぞという方、ゲームなり舞台なりぜひぜひチェックしていただいて、バス